する猫パンも、ハウタン、から、ツナタン、へそして、ウゼツナ、に進化を遂げたカモタンも含む中遠距離選定。今回は、リアル猫アタック、その恐怖、についてお送りします。今回、画像も乱れはありませんか。猫ボイスの聞こえるところでは、体に爪が刺さっていることをご想像ください。猫たち、落ちた上に移動を開始。猫たち、落ちた上にステンバイ。コントローラーモードで垂れ始める。カタソルとして遊んでくれていると勘違いされる。PS35 テイゴル。猫たち、PS35 テイゴル完了。の、猫のヘッドプレイ5進み2た記録。再び自分の落ちた元テイゴル開始。ボルトルクスも通して、背中に登りは決めるかける2。一気は右肩、もう一気は背中にしがみついている。なかなかに痛い。ロイスを貫通するほどの小さい爪、なかなかに痛い。ダメアの3に落ちないと背中に折り爪を当てる。バトル結果。右肩と背中で元が形が固まる。落ちた元に移動。再び揺れるコードに垂れつく。この月に落ちた元の子を脇に移動。ホタテ三陸。右肩の子、上からボードされ月に参戦。脇の子、静かになった。脇に置いた子、怒りのあまり最後より首裏に飛び乗る。静かになったのではなく、ステンバーに転んだ模様。首裏、右肩で猫バトル勃発。もう涙なんだか。決意したのは自分交代。ワケツ動くコントローラーボードに指令して猫たちの動きの苛烈を極める。
自分本体にも攻撃され、軽くへこむ。ここよりゆとりが持てない。最低 AD 残りわずか。猫組から帰る自分。ようやく終了。全力で猫たちを肩から下ろす。これがリアル猫アタックの実力である。